久しぶりのお買い物、楽しいなぁ。あれかわいい。私も見たいなぁ。なんかまたね、いつも一日してるでしょ。きっと私の悪口を言ってるんだ。外に出ると怖いな。横になってたら気持ちが楽になってきた。元気になってきた。よかった。でもみんなが私の悪口を言ってる。今もどこかで